おーい、エリカくん、自分で誘っておいてどこに行ったんだ。お集まりの皆さん、今日は皆様に勇気ある日本の人を紹介しちゃいます。そこでキョロキョロしている無視大神さんはちょっとおまぬけそうに見えますが、実はこのパリを守ってくれた大恩人なんです。詳しくは言えないんですけど、この間の大事件の時に命を懸けてこのパリを救ってくれたんです。イエーイ。エリカ君、